逆にすごいなんか嬉しかったなと思いながら、あのごめんなさい、浅井先生らしさをあんなところで見せてもしょうがないんですけど、1年間本当になんかこう気になる迷惑をかけたところもあるかもわからんけど、先生はすごく楽しかったし、先生が楽しかったら君らも楽しんでるのちゃうかなって、ちょっと待ちたいです。